皆さんこんにちは、ユリアと申します。それでは銀魂のすごろく続きからやっていきましょう。前回は大悟くんをクリアしました。そして最後にカムイたちが出てきたということは、あの方とあの組織が出るということでしょうか。いや楽しみですね。では第6訓ストレートパーマに悪いやつはいない。出てこなさそうですね。まあやっていきましょう。ストレートパーマということは金さんですね。大丈夫かな名前。私アカウント番が一番怖いんですよね。お地球に来たからにはこれがないとね。いきなりか。おいおい、地球までわざわざ飯食いに来たのかよ。というか場所どこよ。屋形船かな。まずは腹ごしらえしないとね。地球の言葉にもあるだろう、腹が減っては戦ができぬだったかな。あら、よくご存知でいらっしゃいますね。それで腹ごしらえはお済みですかな。あ、もう一緒にいたんだ。何？江戸で起きている騒動の原因があなた方春雨で製造されたチップとのことでしたね。え、そうなの？詳しく教え願いますか。え、じゃあ六彦春雨の一員なの？あ、大きな組織って春雨？洗脳兵器夢枕。怖っ、洗脳？そいつがチップの通称だ。何でも人を洗脳しちまう力を持ってるんだと。夢枕でござるか。随分と大行な名にござる。名前負けはしていないと思うよ。ネットワークを介して大量の人間を洗脳できる優れものさ。優れてんのかな。ふん、我々の見立てはあながち間違ってはいなかったようですね。竹地のふーむ、すごいな。すっごい回ったよ。その夢枕が江戸で流行っているスゴロクの一気に仕込まれていると見て間違いありません。ああ、調査済みですか。やっぱり調査してたんだ。話を聞きに来て正解だったよ。え、じゃあ彼らも入ってくるってこと、こっちの世界に。あ、来た。随分と面白いことが起きてると思ってな。いやでもだいぶ落ち着いたよ私。高杉様が出てきてだいぶね。いやでも当時この二人いつか同じ組織として合併しないかなと思ってたんですよ。で話を読み進めていくうちに一緒に手を組んでね。いやなんか嬉しかったねあれ。やっぱ悪役と悪役はいつか一緒になる日が来るってね。その夢枕とやらもなかなか面白そうなおもちゃじゃねえか。あ、興味あります？へえ、ちょっとは遊べそうかい。さあな。そいつはもう少し調べてみねえことには何とも言えねえよ。だが少しくらいは楽しめそうだ。え、来るの？あ、余談ですがこの二人同じ身長なんですよね。なのであんまり違和感はないです。まあ今までも全部違和感なかったですけど。そのバカ騒ぎ俺も参加していいかな。あまり派手に動かないでくれねえか。言い訳考えるほど身にもなってくれよ。それで夢枕のありかに目星はついてるんかい？残念ながらそれは現在調査中です。我々は現在もネットワークを監視しています。動きがあればすぐに分かりますよ。ネットワークか。侍がネットワーク。逆に言えば動きがあるまでこちらも動けないってことか。ああ、じゃあ第6訓で出てこないんだ。じゃ次第7訓？退屈なのは変わりゃしねえが、眺めてるだけでも楽しめるぜ。こうしてる間も騒動は拡大してるんだ。
幕府の連中はどうするつもりかね。誰だ、マタコか。あ、マタコだ。しんすけ様、何ですか騒がしい。会談中ですよ。じゃあここ屋形船じゃないのか。竹地先輩は黙っててくださいっす。それどころじゃないんすよ。得意点が姿を現したっす。得意点、何 FGO？ところ変わって、サイコロあと一つあるな。脱出までもうすぐだなリーダー。あ、まだか。あ、ほらもっと楽しく行きましょうよ。クリアまでもうすぐなんですから。でも魔の手も近づいてきてるんだよ。空気を読め。そうだね、ここは空気を読もう。読んだ結果がこれなんだよ。悪かったな。読んでこれか。うん、頑張ったんだね新八君。すまんが次のステージの調査は俺たち抜きで行ってくれないか。やっぱり七重ちゃんに尋問するの優しくね。七重さんとよく話をしたいんだ。なちゃんにひどいことするつもりならこの私が許さないやろ。ただの事情聴取だ。何も罪人の口を割らせようって言うんじゃない。まだ罪人と決まったわけじゃ。話ならいくらでも付き合ってやる。それで六彦の潔白が証明できるのなら私は構わないぞ。ぶっ殺す。大丈夫。すいません、ここに一人ひどいことをしようとしてる女がいるんですけど。神楽、私は大丈夫だから。お前たちはサイコロを探してきてくれ。でも幕府の犬どもはこの俺がよく見張っておくから安心するがいい。え、私たち三人で行くの？心配するな。わかりました。僕たちはサイコロを探しに行ってきます。あ、これで金さん編が始まるってことか。よろしく頼むぞ。はいはい、わかってますよ。こんなとこからはさっさとおさらばしたいしな。エンディングまで早送りでお届けしてやるよ。いや、まだ大事な人いるんだって。よし、それじゃ行きましょう。金さん編か。なんか手強そうだな今回も。あれ、銀さんしか選べない。まあ銀さんキャラポイントめちゃくちゃ高いから、それに引きの運も強いし、まあ銀さんだな。ま、主人公だしな。天然パーマ対ストレートパーマだから銀さんか。よかったな、銀さんずっと選んでて。なんだお前ら、こんなとこにいたのかよ。サイコロ探しに行くぞ。もう何やってんですか、遅いですよ。あれ、なんかおかしいな新八。早く支度するよろしい、客が来てるあるよ。え、なんか洗脳されてないもん。だってテキストの色このまんまだし。いや、お前らが勝手にいなくなったんだろうが。早く早く、金ちゃん。やっぱりか。この神楽かわいいな。ほら、金さん。ん？金さん？おい、悪い悪い。あのね、私も漫画読んでる時にね、銀さんが杉田さんなら、金さんは中村さんかなって思ってたの。昨日ちょっと飲みすぎちまって頭が痛くてよ。出た、
すいませんお客さん、お見苦しいところをお見せして。俺がよろず屋の坂田金斗。第6訓ストレートパーマに悪い奴はいない。でもなんで新八と神楽は洗脳されちゃったの？おいおい、マジかよ。これ金玉編だろ。もうこの町に俺を覚えてる人間はいない的なあれだろ。あいつらも調子乗りやがって。いや、演技だよな。マジで忘れるわけねえよな。いや、マジかもしんないよ。ドッキリだろ。頭探しましたよ、銀時様。タマか。ご安心を。たとえ世界中が銀時様を忘れても、私のデータからあなたが消えることはありません。これ一種の告白だよね。あの坂田金時という男は、新八様と神楽様の依頼により玄外様が作りし代理用よろずやリーダーと言ってもよくできすぎてない？玄外のじいさんやってくれんね。銀時様の弱点をすべて克服した超合金星完全体坂田銀時2号機、つまり金さんです。彼は銀時様になり変わるため、特殊な催眠波によって人々の記憶を操作しています。なんか夢枕と似てない？あの人、皆様の記憶から銀時様を抹消し、それらを自分の記憶へと書き換えたのです。でも銀時様は偽りの光に惑わされたりなんかしていませんよね。だったらもう一度立ち上がって剣を握ってください。金色に塗り替えられたこの世界をもう一度塗り替えるんです。たまかっけー。銀時様、あなたは坂田金時になんて負けない。思い出して、あなたの魂は何色ですか？忘れちゃいねえ。忘れるもんか。てめえらバカどもの色が混ざり合った薄汚ねえ金色だ。俺たちの色を取り戻す。金色の世界に殴り込みだ。行くぜ。町の皆様は金時に依頼を出しているようです。かっさらわれたあなたの役目、先回りして取り返してやりましょう。あ、そういうやつなの？直接対決やないんだ。まずはみんなの目を覚ますところから。こっから私ね。私の調査によれば、依頼を出している皆様はこちらにいらっしゃいます。新しいマス増えてる。これどういう感じで動き出すの？歌舞伎町一番街。この赤と青のやつかな。吉原。吉原もいっぱいあるな。結構な数いるじゃねえか、あの野郎。一日で働きすぎだろ。銀時様と直接会えば、町の皆様はあなたのことを思い出すでしょう。多分ってなんだよ。カラクリが多分とか言わないでくれる。思い出されない可能性もあるということです。実際に町の皆様に会ってみないと何とも言えません。銀時様のことを思い出した方々は絆カードとなって金時を打ち倒すための力を貸してくれるはずです。なるほど、仲間を集めて強大な敵に挑め的なあれね。そういう的なあれです。ところで、先ほどお見せしたマスに色がついてたのにはお気づきですか？赤、青、黄、緑、それぞれもらえる絆カードの色に対応しています。同じ色のカードを集めるとより強い力を発揮するようになりますよ。ま、とにかくカードを集めてあの野郎をぶっ飛ばしゃいいんだな。それじゃ、行くとするか。
この俺に挑むつもりか。お手並み拝見と行こうじゃねえか。はじめ。さて、一丁やってやるか。とりあえずカードを引くか。というか、新八とカグラは仲間なのかな。攻撃力1。6。おお、いい目が出たんじゃねえの。6か。左側行ってみるか。誰だ。切り替えます。あ、スイッチ踏んじまった。あれ、なんか変わった。やるときはやりますよ。ね、いいな、イロージサイコロに。あ、もう使うの。地味だけど地道に行かせてもらう。この目ならいける。でもシグラーロか。わ、マダオみたいなこと。あそこ、あ、マダオって言ったらマダオが出てきた。僕だってこれくらいなんとかできますよ。あ、丸しかないや。あ、でもバスが1個あったな。よし、うまくいった。マダオとの絆。お金3000ももらえんの。あ、私が2位になった。私の番あるな。おお、なんかみんないいカード引くな。一番街。ん？あ、ペドロ。金ちゃんいなくても解決できるね。え、仲間じゃないの？成功したある。やばい、私も絆カードを手に入れないと。いや、私3位になっちゃった。さて、一丁やってやるか。あれ、というか金さん動かないんだ。まあ、いいんじゃないかな、これは。さあ、来い。もらった。何があったっけ。運がいいのも今のうちですよ。それはお互い様だよ。あ、吉原か。初めての場所だ。きらびやかだな。これなんだ。あ、また切り替えます。あ、スイッチ踏んじまった。僕の番だ。行きますよ。来たー。というか、私もカードが欲しいよ。あ、新八もこっち来る。これバトルでさ、相手のカードを奪えたりできないのかな。あー、また武蔵っぽい人。なんでこれ序盤に出てくる人ばっかりなんだろう。よし、うまくいった。こういう手頃の人から集めてった方が有利なのかな。え、新橋レベル6までいってんだけど。
始まって数分で勝てる気しなくなってきたんだけど。次は私の出番だな。いいの。まあ心配だよね。こいつを食らうがいいね。あ、一体また絆。早く終わらせてね。この隙に俺も動こう。お父さん、金ちゃんいなくても解決できるね。あ、でもちょっと罰増えた。成功したある。私もカードが欲しいよ。吉原来ちゃったけどさ。ああ何、もう俺の番。ここつくよとかセータとか出てくんのかな。そしたら罰の数増えるんじゃないかな。ああ、なんでこんな弱いカードばっかり。さあ来い。しかも1だし、もう。おお、いい目が出たんじゃねえの。普段だったら嬉しいけど、私はカードが欲しい。上行けたじゃん、私のバカ。もう女神さん、お金くださいよ。女神って自称してる割に偉く生々しいもんもたらしたね。よし、僕の番だ。あ、カード引かないんだ。え、また絆カード？あ、そっち行くの？あれ、これ切り替えます。じゃあ、スイッチ踏んだんみたいだ。わ、なんか目がチカチカする。これ私のバールな。ハドラはスコンブしか持ってないね、回復剣は。やったある。よし、行くね。どこに止まるだろうね。悪いマスに止まれ。あ、また切り替えません。あれ、なんかスイッチ踏んである。もう今度こそ絆カードが欲しいよ。はい、てめえら覚悟してください。お、これはいいね。よっと、6か。お、いい目が出たんじゃねえの。6だと、あ、どっちもいけるな。3、4、5、6。あ、こっち行こう。こっちだとどうなる。2、3、4、5、6。あー、落ちるか。せっかく誰もいないし。早く終わらせてくださいね。旗王子バカ王子か。おい、そこの者、もうそちでも構わぬよう。動物園へ連れて行くのじゃ。よろずやなる者に頼んでおったのじゃが、一刻も早く行きたい。タクシーでも頼めばいいんじゃねえの。やった。タクシー呼んどいたんで、もうちょっとここで待っていただけます？あんじゃ、要はすぐに行きたいというのに、難儀じゃの。しかし、その銀のもじゃもじゃ、どこかで見た覚えがあるの。バカ王子との絆。初めて思い出してくれた人がバカ王子か。僕もやるときはやりますよ。
行きますよ。あ、危険マス。なんかこのね、嫌な感じが。悪いマスに止まれ。もう止まりましたよ。おい、ニュース見たか？この辺の上空でどこかの船が積み荷を落としたらしいぞ。なんだって？嫌だよ、一体何が落ちてくるんだい？ジャストウェイか？あ、ジャストウェイだ。よかった、戻んなくて。私の生き様、目に焼き付けるがいいね。俺が選んでやる。くわ、また別のカード？夢が来てある。あ、違ったわ。いただきね。うわ、いいな。神楽億万長者やん。さて、一丁やってやるか。早くしろ、天馬。わかってるって。あ、これもいいね。どうだ？4か。あ、でも回ってもいけるし、上からもいけるし。上行くか。あ、違った。もう、なんでこういうの間違えたりすんの？あー、だるい。歩き通しで疲れちゃったな。そこら辺の物陰で少し休むか。満タンなのにもう私のバカ。調子に乗るなよ。金ちゃん、よかったね。ありがとう。やっと順番回ってきた。おい、早くしろ。僕はまだ戦える。まだ悩んでやがんのか。おっちゃん、いい目なんか出ねえよ。出ますよ。出ちゃった。この目ならいける。体力回復したばっかりなのに。あれ、負けないぞ。あ、戦うの？ここで負けなかっただけいい方だよね。え、負けなかったんだ。でも22、負けやん。でも新八は蘇るんだよね。え、一回倒して回復するの？一撃で倒さなきゃダメってこと？私の生き様、目に焼き付けるがいいね。まあさすがからくりというか、タマは手助けしてくれないのかな。クワル、ふおー、なんじゃこりゃ。赤か。女子どもから金瓶を奪うつもりやろか。うわ、痛いね。あ、ついに動き出す。いくらあがいても無駄だぜ。